マイナス10キロ綺麗に痩せる佐藤澄香です。ダイエット効果の高いリンゴ酢でも酸っぱいのが苦手、匂いもダメっていう方もいいと思います。そこで今回はお酢が苦手な方でも大丈夫なリンゴ酢を使ったダイエットレシピお伝えします。ぜひ最後までご覧くださいね。今回のテーマはこちらです。痩せる紙リンゴ酢ソースレシピお伝えします。話の流れはこちらです。1つ目、なぜこのリンゴ酢を使ったソースで痩せるのでしょうか。その痩せるポイントと、2つ目、痩せる紙リンゴ酢ソースレシピお伝えしていきます。では1つ目の項目です。なぜこのリンゴ酢を使ったソースで痩せることができるのでしょうかということで、そのポイント4つあります。1つ目、あなたの腸内環境が整って痩せ菌が増えて根本的な痩せ体質になるから。2つ目、便秘が改善します。痩せたいなら便秘ダメです、ね、やっぱり根本的に便秘の方っていうのはもう老廃物、有害物質がもう常に溜め込んでる状態、まあ、イコール代謝がダウン、そういった状態でいくら頑張っても根本的に燃やす力がないので、そこをしっかりと改善していきましょう。3つ目、脂肪燃焼効果が高いですよね。もうどうせ食べるならどんどん脂肪を燃やす効果が高い食材を積極的に取り入れていきましょうね。そして4つ目、無添加です。よくある市販のソース類っていうのはもう残念ながらめちゃくちゃ添加物が入ってます。例えば化学調味料だったり人工甘味料だったり香料とか、いろんな余計なもの、もう全部それを排除して、やっぱり一番は手作りですよね。この条件を満たした痩せるリンゴソースを次の項目で詳しくお伝えしていきます。では2つ目の項目です。痩せるリンゴ酢を使った紙ソースレシピということで、ここからは材料が持つ痩せ効果、材料、作り方、痩せる食べ方、注意点、この順番でお伝えしていきますね。で、今回使うのは私も大好きなくるみを使っていきます。素焼きのくるみ、ご準備ください。で、くるみってすごいですよね。やっぱオメガ3系の脂肪酸、 EPA とか DHA と呼ばれるものなんですけれども、これがやっぱ積極的にくるみを食べることで摂取できます。どうしてもこれはね、体内で作ることができない、必ず体の外から取り入れるべき大事な栄養素なので、しっかりと取り入れていきましょう。そしてこういったね、体内で合成不可のものを食事から摂取していくことで、普通だったら、まあ、EPA、DHA ってね、青魚とか言われますが、そんな毎日青魚食べれませんよね。私だってそうです。ということで、こういったソースにくるみを使うことで青魚を食べる代わりにもなりますから、ぜひ使っていきましょう。そして2つ目の材料はこちら、リンゴ酢になります。で、この説明する前に、じゃん、こういったリンゴ酢選んでほしいんですね。どんなリンゴ酢か、純リンゴ酢と呼ばれる食用のリンゴ酢になります。ここで間違ってもね、こう飲む用のこうドリンクになってるリンゴ酢ドリンクとか、甘いものたっぷり、添加物たっぷり、香料たっぷりみたいなね、そういったのではないですよということです。で、どうやって選べば良いのかっていうポイントなんですけれども、こちら原材料名見ると、もうとにかくね、リンゴ果汁のみでできている、これ国産なんですよね。できれば国産のオーガニックの有機栽培のリンゴ果汁を使った、まあ、純リンゴ酢選んでいきましょう。そしてこのリンゴ酢のダイエット効果なんですけれども、まずはどんどん脂肪を燃やす効果がある、そして基礎代謝も上がって脂肪がつきにくくなります。なぜかというと、その血糖値をね、その急上昇するのを抑えてくれる、イコール脂肪を溜め込みにくくしてくれるのがリンゴ酢だからなんです。で、たくさんあるお酢の中でも酢酸の効果が一番高いのがリンゴ酢なので、イコール腸の動きをね、良くしてくれる、前動運動が活発になるのがこのリンゴ酢なんですね。なので、しっかりと腸が整えば、イコールデトックスができて代謝が上がって痩せますよっていう、そういった相乗効果があるんです。そしてね、満腹感も得やすいので食欲を抑えてくれたり、またカリウムも豊富なので体内の余計な塩分をこう出してくれる効果があるので、むくみ改善にもとっても効果があるんです。はい、そして次は蜂蜜も使っていきます。蜂蜜と聞くとよくね、ダイエット向きではないじゃないですかっていう質問を受けます。カロリーとか、まあ、甘いからでしょうね。ただ適量使うことで蜂蜜すごく実はダイエット効果あります。脂肪を燃やしてくれたり、腸内環境を整えるオリゴ糖とかグルコン酸も入っています。そしてね、またポリフェノールも豊富、脂肪燃焼効果アップなんですよね。で、何よりも白砂糖、
と比べてもう栄養価が高い。もう絶対に栄養不足だと痩せることはできません。なのでこういったね、甘みをつけるものとしても栄養がたくさん含まれている蜂蜜選んでいきましょう。はい、次の材料はオリーブオイルになります。できればエキストラバージンオリーブオイルのようなですね、いい良質のオイル選んでくださいね。とにかく腸内環境を整って便秘改善、デトックス、ポリフェノールも豊富です。脂肪燃焼効果アップですよね。そして満腹中枢を刺激してくれるので、なんと食欲も抑えてくれる効果があるのがこのオリーブオイルです。はい、そして今回最後の材料はリンゴでできたリンゴジュース使っていきます。でリンゴってすごいね、おすすめのフルーツなんですね。普段、まあ、よく召し上がるフルーツ、まあ、バナナとかパイナップルとかこう南国系のフルーツって体を冷やしやすいのでたくさん食べるのはおすすめしてないんですけれども、リンゴがすごいのは逆にお体を温めてくれる果物になるんですよね。でね、脂肪の蓄積も抑えてくれる、便秘改善になるペクチンも豊富、むくみ改善、ここにもねカリウム含まれていますから、もうどれだけむくみが取れるソースかっていうのがお分かりだと思います。ではここからソースの材料、作り方、痩せる食べ方注意点をお伝えして終わっていきます。まず材料です。ダブルリンゴソースということで作りやすい分量でご準備しました。1つ目、素焼きのくるみを 50g、そして次純リンゴ酢大さじ1、蜂蜜 25g、 オリーブオイルが 10ml、 そしてリンゴジュースが 75ml になります。では作り方です。もう超簡単。1、全ての材料をミキサーに入れて滑らかになるまで攪拌するだけです。そして補足で2、お好みです。塩コショウ少々かけても美味しいですので、ここはね適量、まあ、分量外なのでお好みで使ってみてください。さあいかがだったでしょうか。今回はダイエット効果が非常に高いリンゴ酢使っていただきたいけれども、ちょっとお酢が苦手、匂いがダメっていう方にとって最高に美味しくなる甘い人参を使った、しかもリンゴジュースベースの美味しいソースの作り方をご準備してお届けしました。どんなお野菜にも合いますし、お肉、お魚などにかけて召し上がっていただいてもすっごくおすすめですから、ぜひ今すぐ作ってみてくださいね。この動画のお話以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録、また作った時のご感想などいただけますのもとっても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。